さあ、場内入場してまいりましたのは亀津のアイウェオ号でございます。昔強い牛飼ってるね、ああいう黒いでかい。は小娘さん。はい、入り口気をつけてください。飛び込んでまいりますよ。入り口開けてください。さあ、見えてまいりました、徳之島台風の入場。さあ、いざ対戦開始。大型牛対戦となりました小結戦場内。さあ、まずは相手の出方を伺っている様子でございます。両牛。さあ、場内は2分となりました。アイウェオ号。さあ、ここは一気に高専下対レベルの徳之島台風。
今度は先へと押し込んでおります。ハイウェイもうまくしのげるか。圧のかけて再びコースに出ております徳島大東。さあうまくしのげますか浜地のアイウェイゴ。さあ押し込んだか。さあ場内の公式戦は5分となりました。はい、気をつけてくださいよ。白の軍配上がりました。白の軍配上がりました。見事に大型戦対決を制しましたメテグ徳之島台風の勝利。対戦タイムは5分28秒。対戦タイムは5分28秒。メテグ徳之島台風の勝利でございました。Stars.